スロット打ちに行く。何それ。わかるこれみんな。あ、満タンの薬。おー、めちゃくちゃいる。すぐ隣に。おー、なんだこいつ、かっけー。ちょっとコーヒー、コーヒー、これ慎重に行かないといけないぞ。慎重にも何も三択なんだよな。一回怒らせるか。あの闘牛士みたいな感じでめっちゃ怒らして、あのグーって突進してきたところに、こう虚空にこうポケモンボールをさっとこう空中にふわっと浮遊させておいて、そこに突進させるみたいな、マタドールみたいな感じで。おい、何してん。もういいよ、もうたまたまは、たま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 つって、たまたまばっかじゃん。じゃないんだよ。ああ、もう終わっちゃうか。頼む、あいつ来てくれ、もう一回。めっちゃかっけえ、あいつ。あ、いや、たまたまだ。この辺にいたな。逃げてからそんな時間経ってないから。距離も離れてないはずだ。この辺りにいるはず。うわー、もう、いや細い。もっとあいつは肉付きがいいんだよ。筋肉質だったし。え、もっかいだけいい、もっかいだけ。ごめん、ほんとちょっとここはトレーナー魂が、トレーナー魂に火がついた。でもちょっと待って、あいつ、いや、ままあ、うん、ゲットしたらどうしようじゃなくて、まずゲットすることを考えよう。あ、上か。実は牛、さっきのね、ポジションにもう一回向かいましょう。いや、一目惚れだからね、確かな感覚だと思うよ。下だっけ、下だな。隣か、左隣か、その前にだね。金玉だ。あ、待てよ、これショートカットできたのかな。ショートカットできたな、波乗りで。てつうか波乗りいないか、これ池。エンカウントしないか。できないな。あー、そこだ。この下だ。頼む、来てくれ。時間はあるぞ。たっぷり時間はある。時間とボールはある。二度と来ない。慰めてもらうか、お母さんに。お母さん、1000円払ってサファリパーク行ったけど牛取れなかったよっつって。体力的には申し分ないけど、
か精神的にやつれてるな、ソッシーも。目の下にクマありそう。スロット打ちに行く。何はともあれ、スロット打ちに行く。いや、遊んでる暇はない。あと1個なんだよね。あそこ行くか。でも行って、そんな意味ないことが分かったんだよね。なんだっけ、グレン島の右隣に洞窟が2個あって、そこに怪力を使えるやつがいないと、石どかせないみたいなところあったでしょ。あそこ、意味ないか。結局、繋がったもんな。怪力で石どかしたら、2つの何、洞窟間を行き来しやすくなるだけなのかな。か、あそこしか今んとこ思いつくところがないの。預ける、誰かを預けなきゃいけないのか。チョコバナ預ける、でボックス変える。わかる？これみんな。これ名前だけで、どのポケモンか。ベッタンわからんな。多分、ベトベタかな。で、今度花は、確か、まだつぼみだったはず。エビは、適当だね、これ。エビワラでしょ。バファリンは、優しいやつか、頭痛を治すやつか。あ、バファリンあれだ。コダックか。ジャクソンは、マイケル。わかんねえな。梅ちゃん、宇宙。フリーザー、アサマ酸素だ。これあれじゃない、サイホーンじゃない、確か。トゲオ、モンロー、アミヤミってあれか、コンパンだっけ。なんか目がアミヤミになってるから。金のボンドカッター。あ、懐かしい。ミノさん、ヒロシ。うわ、普通のなんか名前のやつもいる。エベレーター、ポベリブ、エグ、あ、いたいた、パワー。こいつに覚えさせたっけ。あー、覚えてるね、やっぱり。オッケーオッケー。おー、お腹が空いたよ、ドラえもん。はい、お腹空いた。右に行く。倒す必要ないか。え？なんで今効果今一つだった？むず。ポケモンむず。西にあるグレン島はポケモン研究の島。あそこでパパも働いてるわ。まるで日常会話かのように戦闘が始まるな。お、なかなかいいレベルだね。ほっぽかった。だよね。水系じゃないってことか。あの、なんだっけ、クラゲみたいなやつ。水にいながら水系じゃないという。アズマ王。うわ、怖い。カッパカッターで3枚おろしだ。大人のお姉さんもびっくりしたろうね。そんなレベル変わんないのに、なんでこっち一発なの？
ふざけんじゃないわよって言ってそう。ほら。お。さあ、誰かな？お。ガールズスカウトか。どんくらいだ。ここで捕まえて、ここで育てたな、こいつ。よくわかんないやつには一葉先輩ぶつけておけば、なんとかなるかな。指を振る。クラブハンマー？何それ？どこにクラブあんだよ。え？あ、巻きつき。いけ！高速移動！あ、64でもあったね。ピカチュウのね、ピシッピシッという復帰。くっそ強いんだ、あれ。あー、毒ったか。のしかかろう。今まで遊んでいたかのような。タッツ。なんかね、筒みたいな口のところに鶴入れて、体内をこう鶴でぐちゃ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 って。一発だね。そりゃ、そうなったら一発よ。パウアウ。こいつはね、ベロ出してるから、単純に属性とかじゃなくて、頭をこう、バシーンとこう引っ叩けば、そのまま舌噛んで、ビクビクビクってなるから。マリカ、光を吸収した。なしで、いや、失礼かなと思って手加減するとか。あーっと、ありがとうございます、トッシーさん。ここだっけ。こっち側からだとあんま岩なかったよね。うわ、なにこいつ、ゴルダック。こ、目が人間だもん。強い。しかも色的に水っぽいな。入るかな。ゲットしたいな。種まいとくか。うん、オッケー。どこ行き。よし、その分回復。分かった。じゃあ、まあレベル結構高いから一発じゃしゃないでしょ。さすがに効果抜群でも。手加減した。あ。手加減なんてしてなかった。これ狙いだった、マリック。何みたいな感じでこっち向いてるな。いや、マリックを攻めることはできない。全て俺の栽培ミスだ。コダック。え、もしかしてこいつの何、進化系がさっきのコルダックだっけ。嘘でしょ。口、ヒント、岩で流れをせき止められるかも。かもか。確かじゃないのか。よし、カニでしょ？どうしようかな。カニ、カニだから、道楽でいいや。